梅雨入りがいつになるか気になる今日この頃、その前にチェックしておきたいのが傘やレインコートなどの雨具です。ということでやってきたのは名古屋駅の JR 名古屋高島屋。これ傘ずらっと並んでますけど、はい、これ全て雨傘ですか？雨傘です。傘の専門的な知識を持つスペシャリスト、アンブレラマスターの内田さん。傘の修理などトラブルやお悩み相談に対応したり、おすすめの商品を紹介してくれたりします。では早速、今おすすめなのがこちらのクイックオープンっていうタイプと、ボタンでバッて押したらそのまま開くジャンプのタイプがありまして、簡単に開けるので結構人気な商品にはなってます。定番は持ち運びが負担にならない軽量かつコンパクトで簡単に操作ができる折りたたみ傘。紳士用ではワンタッチで開いたり閉じたりすることができる商品が売れ筋です。また雨に濡れにくい少し大きめのサイズで日傘としても使える晴雨兼用の折りたたみ傘も人気です。こちらで55センチになります。だいたい50センチぐらいになっちゃうので、大きいサイズがあまりなくて作らせていただいたのがこちらの大きなサイズの晴雨兼用になります。その他スプリングコートのようなカジュアルなデザインのレインコートや、連結することで赤ちゃんと一緒に着ることができるレインコートとベビーポンチョのセットが注目を集めています。ところで傘の出番が多くなる梅雨の時期、あるあるなのが、自分が傘置き忘れる。 そうありますね。あります。電車かコンビニとかで横に置いてたりしたら忘れます。電車やお店にうっかり置き忘れ、そんな経験をしたことがある人も多いのではないでしょうか。東海3県の警察に届けられた忘れ物の傘は去年1年間で8万6000本以上に。ウェザーニュースのアンケートでは7割を超える人が傘の置き忘れの経験があると答えています。折りたたみをちょっとやっぱり使うようには意識してますね。あとお気に入りの傘を、はい、すれば忘れないようになるかなと。 JR 名古屋高島屋では忘れ物対策にも役立つ傘の持ち運びに便利なグッズのコーナーを今年から新たに設置。店頭に並んだばかりの新商品が、長傘をシュッて入れられる袋になるんですけれども、傘を差し込むと袋が伸び、肩にかければ肌身離さず持ち運ぶことができます。ちなみに傘を取り出すと袋はこの通り元のサイズに。傘の出番が多くなる梅雨の時期、大活躍の便利グッズです。